まず一人一人の色があって追求してるとこがみんなが自由ででもまとまりもあるしめっちゃ叫んだりするしなんか個性爆発してるし価値観とか好きなものを極めることみんなイケててアングラでめっちゃ活躍する人もいればこうオーバーグラウンドで活躍する人もいるけどでもみんな集まった時にジャブクラブになるっていうのがみんなやばいっすマジで私が関東から越してきた理由なのかなって金曜日にあるのも最高やなって思うし金曜日に向けてとか金曜日があるからこそバトルもコンテストも変わらず挑戦したいし表現も研究もこだわりたいです。今年は金魚公園ジャブクラブツアー東京と福岡行きます。